どうも、盛大です。今回はマイルス・デイビスの、あとトリビュート・トゥ・ジャック・ジョンソンっていうこのアルバムですね。このアルバム1971年リリースですかね。ギターは、カノン・ジェフ・ベックが相当刺激を受けて、影響も相当受けたと思われるこのジョン・マクラフリン、まあ、仙人のようにうまい、もうとんでもない先生なんですけども、マクラフリンがギターで、まあキーボードにあのカノン・ハービー・ハンコックとかが入って作った、このいわゆるマイルス・デイビスのエレクトリック・キッドと呼ばれるやつですかね。モダン・ジャズからこう混ざっていく時代の、まあ、刺激的な時代のこのジャズのこの名盤なんですけども、これ1枚でこう2曲しか入ってないですよね。最初のこの1曲目が25分ぐらいあるのかな。まあメドレーっていうか、まあそういう長い曲なんですけど、これのアルバムのこのライトオフという曲をジェフ・ベックが、まあ、なんかの雑誌かなんかで見たんですけども、まあ車の得意の車を自分でですねいじって車の下に潜ってて、まあラジオをかけてたらこの曲が流れてきて、うわーなんてこったいみたいな、まあずっとどうしようか悩んでいた時期に多分この曲ってまあ刺激をもらったというか、もうインストで俺は行くぜみたいな感じで思ったというか、まあ影響を受けた曲だと思うんですよ。まあ近年もレパートリーでジョン・マクラフリンの、まあ、マハビシュヌオーケストラの You Know You Know ですかね、あの曲を取り上げてツアーでやってたりもしてですね、まあ、相当影響を受けたこのジョン・マクラフリンが参加したこのマイルス・デイビスのあとトリビュート・ジャック・ジョンソンっていうこのアルバムですね。このアルバムの曲の1曲目ですかね、このライト・オフという曲はもろ、まあジェフ・ベックのファンの方が聴けばもろあの名盤ギター殺人者の凱旋の中のあの曲、まあ聴けばわかると思うんですけども、まああの曲の元ネタになったであろうと私は思っています。もう雰囲気からしてですね、多分これを参考にしてあの曲ができたんだろうということは、まあほとんどの方が聞けばわかると思いますけども、それはお楽しみとしてまだ聞いたことない方はこのマイルス・デイビスのアルバムの1曲目のライトオフという曲ぜひ聞いてみてほしいと思います。でこのアルバムの1曲目のライトオフの、曲が始まって20分20秒ぐらいのところあたりですかね、ちょっと面白いことを、まあ曲のつなぎの部分というかそういうところでですね面白いことをまあやってるんですけども、これマイルスがまああえて言ってやろうみたいなこと言ったのか、まあ、ジョン・マクラフリンが やろうと思ってやったのか、まあ、それは定かではないんですけども、でマイルス・デイビスって結構自分が俺がっていう感じの人じゃないんですよね。で割とこう任せてやるみたいなところもあるんで、このアイディアを出したのはどちらのなのかちょっとまあ知る由もないんですけども、まあそこでですね面白い取り組みっていうか面白いパターンをやってるんですよね。これオフビートから、まあ、バックビートからオンビートになってまたバックビートに戻るという、オフからオンになってオフに戻るというやってる部分があるんですよね。まあバックビートがわからない方にも含めてですね非常に参考になるのではないかと思い、ちょっと今回その部分を取り上げてみようと思います。1、2、4、
で、こんな感じな部分からですね、次変わるところか、これを頭重心にやってグルーブそのものもちょっと変えてしまうんですよね。そこがちょっと面白いところで、そこからまた元のオフビートに戻っていくという、そこの部分、まあ、ちょっと端折りますけども、どのぐらいの長さやったのかちょっと覚えてないんですけども、まあそこの変わり目の部分っていうか、そこをちょっと感じてみてください。ワン、ワン、ツー、スリー、フォですけどね、非常に。で、このフレーズというか、多分私はですね、このピッキング的にはマクラフリンは裏から入ってると思うんですよね。ワン、ツー、スリー、フォー、ダラララ、ダラララ、ダラララ、うん、はレコーディングはされてない音だと思うんですけど、基本的にアップから入ってると思うんですよね。ダウンで、ダウンから始めてしまうとちょっと感じが変わってしまうんですよね。このフレーズ、ダウンから始めてしまうと、ワン、ツー、スリー、フォですね。多分おそらく私の考え、私は多分アップから入っていると思います。で、このうたらららららうたらららららっていうかね、たらららららじゃなくて、うたらうたらららら、らまで入っちゃうとどうしてもちょっとこうリズムに乗れない感じで、これはもう本当頭重心になってしまうと思うんですよね。あえてここはうんたらららららたらららららじゃなくて、うんたらららららなのか、多分グルーヴに乗るということにおいては、そっちは私は正解だと思っております。こちらの方がですね、で頭重心になるところが本当面白いですね。ここのところが快感ですよね。ワオみたいな感じで、そんな感じで私はジェルベックが影響を受けたあの曲の元に ネタになってたであろうと思われる、このマイルス・デイビスのこのライト・オフという曲の中のこの一節について、まあオフビート、オンビート、オフビートになるっていう、この面白いところのひねりというか、そこはこのすごく分かりやすくなっていて、非常にこれは参考になるんじゃないかと思って今回取り上げてみましたけども、どんなでしたでしょうか。それではどうもありがとうございました。盛大でした。